毎回ルブタンとかフェンディ買えるやみたいなもうびっくりですよ。20代の私にとっては。私多分1800万ぐらい使ってて、ね、不妊の原因になっている女性の方が私かなって思ってしまうけれども、だけではないっていう、半分半分くらいって言ってましたっけ？半分なんですよね。で、男性と調べるのに抵抗がある方も多くって、厚労省も、男性も原因っていうのは分かってるし、一緒にやっていくもの、不妊治療において男性が必ず同席をするっていうのが保険適用の条件になりました。生理ってやっぱり健康のバロメーターだと思うので、月1回そして年1回考えていただけると見えない部分のケアもしてほしい。働く女性のウェルビーイングをみんなで考える。こういう会をやっていたりとか、このミートークっていう授業をやっているのも、もちろんね、ほとんどの人って医師の職業じゃない人の方が多いと思うんですけれども、ただ実際に今日みたいに会ってこの後も直接いろんな話ができますし、情報を得ることができるとか、あとその経験した人だったりとか、どういうふうにやっていったかとか教えれるといいなと思って、実際どういうふうに情報収集もそうですけどされていったりとか、どうですか？不妊だって言われた時はその AMH を測って、26歳で婚約段階だったので、なんか結婚してないと不妊治療のクリニックに行けないですって言われたんです。籍が入れてないと。で、まだ入ってないからどうしようと思って、で、創発閉経にめちゃめちゃこう特化したようなクリニックに電話して、まだ結婚してないけど、もうすぐ籍入れるから行かせてくださいとかって言っていろいろなんかうまく交渉して行かせてもらって通わせてもらってたんですよね。で、インターネットしか調べる方法がなくて、友達で26歳で不妊治療してる人いなかったんで、インターネットだけですごい残酷な口コミとか見て、もう結構泣いたりとかはしてたんですけど、逆に不妊治療中っていうのはすごい仕事へのモチベーションが高まっちゃって、なんでかっていうと毎回10万30万払わせられるんですよ。もう毎回ルブタンとかフェンディ買えるやみたいなもうびっくりですよ。20代の私にとっては毎月が高級バッグみたいな感じのことになるから、働かないとこれやっていけないみたいな感じになっちゃって、意外とこう仕事頑張れないとかなくって、仕事頑張らないと不妊治療もできないから子供も授かれないなみたいな変なモチベーションにはなってましたね。で、なんか妊娠出産のことも考えると将来怖いとかってその時思ってたんですけど、友達がなんか妊娠して出産するギリギリまで働いてて、大丈夫だよ、妊娠出産はね病気じゃないからってなんか言ってて、まあ確かにみたいな、そういう視点もあるかと思って、なんかすごいちょっと尖ってるかもしれないですけど、まあなんかネガティブなことばっかりとか、こう辛いみたいなことばっかじゃないなとは思いました。AMH 検査もっと早く知っとけば、20歳の時やっとけばよかったなって本当に思うんですよね。そしたら卵子凍結もできてただろうし、ねえ。そうなんですよ。今は結構そういった方もいらっしゃって、本当に今日とかも、他のご病気があって、そういう卵巣の機能が落ちやすいっていうので、本当に AMH 測ったらやっぱり20代でも低かったっていうので、そういった意味で、初発卵巣不全のリスクが高いからうちに来てやるみたいな感じで、やっぱりそれは医学的適用にやっぱりなってないっていうのが全額負担になって本当にかわいそうだなってすごい思うんですけど。将来的に不妊になるとやっぱり結構年間かさんでいくと思うんで、私多分1800万ぐらいマジで使ってて、ね、6年間で。すごい。そうだから家建てられるから、そう考えるとめちゃめちゃ安いなって思うんですよね、私からは。確かに、子宮頸がん検査みたいな感じでこう早く入るといいですね。そうなんですよね。やっぱり保険適用になったとはいえ、やっぱりその分の回数の負担とか金額全般的なことを考えると、やっぱり結構不妊治療になるとかかりますねっていうところになるので。そうですね。そうですね。一つの選択肢としてありますっていうことはお伝えしています。はい、なるほど。まず相談する友人知人だったりとか、年上のね、なんですかね、もうお母さんの友達とかでもいいと思いますし、なんか聞ける人がいるっていうのが大事かなと思いました。はい、一番残酷なのは本当私卵子の個数が足りないじゃないですか。でやっぱ見れるのが AMH か卵巣をこじ開けるしかないって言われて、その卵巣をこじ開けるやつやろうかなと思ったんですけど、ちょっと旦那に反対されてできなかったんですけど、本当に見えないから、なんか子宮だって見えないし、卵巣も見えないから、
なんか可視化できないんですよ。毎日鏡見てニキビできたとか、うんなんか顔色悪いとかそういう話じゃなくって、勝手に進行してるから怖いなって思いますよね。そうなんですよね。で、じゃあなんでその日本だけがなんかこうやって不妊治療めちゃくちゃ多いし問題になってるって思う方も多いかもしれないですけど、その理由の一つはやっぱりかかりつけの婦人科を持ってないのは先進国で日本が一番多いんですね。で、アメリカでは13歳から15歳になったらもう皆さんかかりつけの婦人科持って1年に1回は何でもなくても行きましょう。で、ある程度の年齢になったらもちろん性感染症のチェックもそうだし、エコー検査で見えないからもう1年に1回は定期的に超音波で卵巣子宮の様子を見るっていうのだけでももう全然違うんで、本当にそこがまずエントリーとして男性は見えるからいいなって思っちゃうんだけど、合ってます？でも確かに。出てる中にいるかどうかわかんないですね。はそうね。男性の方が手軽にできるキットとかももう出てるし、い。手軽にできますね。でもできるいろいろとって思っちゃうから女性の方がどうしても負担が大きいなっていうのが、そうなんですよね将来の未来に備えてっていうのも全部女性だけ一人での意思決定でやんなきゃいけなくて、でなんかこう男性ってなんかまず自分が不妊じゃないかどうかっていうのを調べるとか確認するみたいなのほぼないじゃないですか、意識として。だからなんかすごく女性のその背負うものは金銭的にも体力的にもすごく肉体的にもあるなっていう、なんかそこはなんかどうしてもね、体は女性が妊娠するっていうのはもう仕方ないんですけど、なんかもう少しその考え方というか向き合い方みたいなところだけでもシェアできないものかなっていうのはなんか思います。そうですね。先ほどその岡田先生の講演の時、プレゼンテーションの時に実際その不妊の原因になっているその体の方が女性の方がまあなんかみんなすごくね、私かなって思ってしまうけれどもだけではないっていう、半分半分くらいって言ってましたっけ？はい、半分なんですよね。で、男性はやっぱりちょっと調べるのに抵抗がある方も多くって、で、そんなこと言ったら本当はね、女性だってハードルあるはずなのに、そこちゃんと来てる方、女性が多いんですけど、必ずその男性も検査をしようということで、不妊治療において、男性が必ず同席をするっていうのが保険適用の条件になりました。なんで少なくとも1回は男性が一緒にクリニックに来なさいと。それは厚労省も、男性も原因っていうのは分かってるし、一緒にやっていくものだっていうのを、強調するためにそういう風になってます。で、ソリューションとしてやっぱり不妊治療で精子が1匹でもいると卵子と受精させることはできるんで、運動率が下がったりとか数が少なくなったりとかしても質がめちゃくちゃ悪いとかっていうレベルにならなければ、その不妊治療で解決できる部分が男性の方が実はちょっとあったりするんですね。なんでそういった意味で卵子が今凍結っていう話が出てるんです。で、男性の方に関して言うとやっぱり半分本当に原因ありますけど、そこで解決してっていうところになってるので、カウンセリング必要な経営者の方とかもなんか、いや私病んでないからみたいな感じで結構そのカウンセリングってハードルがあるって言われてて、でそれでいやでもコーチングが受けたいみたいな、でもコーチング受けていたら実はなんかこういうメンタルの課題もあったかなみたいな感じで、なんかその入り口を変えるとかもいいのかなとか思ったんですけどね。私もカウンセリングさっき言ってるって言ってオンラインですけど、きっかけは心療内科の先生がご自身で言ってるって言ってたのを聞いたのがきっかけで、心療内科の先生もカウンセリング行くんだと思って、メンタル鋼じゃないんですねって思うじゃないですか。自分でセルフコントロールがもうできると思っていたら、その彼女の先生の目的はやっぱり第三者というか、やっぱりこう自分と近い人にはどうしても話せないことっていうのをやっぱり全く自分のとは利害関係もなくそういうなんだろう、何もない関係だからこそ全部本音で話せる。なのでその
ある意味心のデトックスというか、うん自分の中でこうまだ言語化できないような不安とかモヤモヤとかを吐き出すために通ってるっていうのを聞いて、あ、そんな感じで使っていいんだっていうのが、私もすごい結構抱えてた時もあったので、それがきっかけで最初初めの第一歩だったんですよね。でもすごいやっぱり1時間近くただこう話をするだけでも心の整理にもなるし、なんかこう自分の中で課題が見えてきたりとかっていうのがあるので、やっぱ私はコーチングってやっぱそういう意識が高く目標があってっていうもので、ちょっと自分とはなんかもうこれ以上いろんなもの貸したくないなっていうそういうところもあって今はないんですけど、なんかカウンセリングはすごい私はそういう手段としては本当に身近な人に話せないことを話せるっていうのではすごく気楽に使っていいものかなと思ってます。使ってないですか、あまり。起業する前に謎に、こう意識が高くてコーチングを受けたんですよ。しかもハワイでみたいな、リトリートしながら自然をなぜかランニングしながらした後に引き出すみたいなのとかやってめっちゃすごいなんかこう自分の中で軸が通って起業したってのあるんですけど、それ以来全くコーチング受けてなかったんですけど、今聞いてなんか今の自分にはカウンセリングの方が必要なのかもしれないってちょっと思いましたね。確かにこう何かあった時に行くっていうよりも、何もない時に行って何かあるのを気づけるみたいのは、なんかその検査とかコーチングとかカウンセリングとかいろんななんかサービスを活用するっていうのはなんかいいポイントかもですね。心療内科とか精神科とかって言い方が良くないです。本当にメンタルケアクリニックって最近名前変えてますけど、それでもちょっと名前で行きづらくなるんだろうなってすごい思うので、なんか本当に当たり前に取り入れていいものかなとは思います。皆さんどうですかね。最後ちょっと一つずつこういう風になったらいいなとかなんかありますか？私自身がなんかヘルスケアに関して自分が想像以上にお金を使っちゃったんで、ヘルスケアといっても不妊に特化ですけど、皆さんには早くから妊用性だとかそういうところも含めて、年に1回婦人科検診するとか健康診断するとか されてると思うんですけど、見えない部分のケアも1年に1回ぐらいはしてほしいなと思ってて、あと生理ってやっぱり健康のバロメーターだと思うので、生理がちゃんと来てるかなとか、生理痛どうかな、PMS どうかなってところで月1回、そして年1回考えていただけるといいかなと思います。はい。はい、ありがとうございました。みまこさんどうですか？頼れる存在を身近に作っておくというか持っておくというかそういう存在があるっていうのはすごい大事だと思っていて、やっぱり私も自分の経験からは当時の妊娠出産っていうのはすごく一人で背負ってしまったし、そのキャリアを中断したりとかすごいこう友達とも会えなくなったりすごい孤独を感じた時間だったので、なんかそうじゃなく過ごせたよなって今思うとあるんですよね。それってやっぱ自分が、話そうともしなかったし、自分で抱えちゃったし、なんかそこら辺知識がもっとあれば、そんなに特別なことじゃなく、周囲にも分かってもらえることはできたと思うんですよね。特に身近なパートナー、当時の夫には、きっともう少しロジカルに話せば分かってくれただろうっていうのは今すごく思うので、なんかそういう頼れる存在、本当にパートナーや家族じゃなくてもそういうサービスだったりとかとにかく自分一人で抱え込まないっていうことがすごい私はその人に話せることで自分もすごく楽になったりとか痛みが和らいだりっていうこともあるので、なんかそういう話せる存在を身近に持っとくと本当にいいなって今日改めて思いました。岡田さんいかがでしょうか？はい、私は全ての女性に本当に後悔できる限りしてほしくないなっていうのがあって、今やっぱり不妊治療とかに来る方、婦人科に来る方もそうですけど、やっぱりこれを知ってたら私キャリアプランこうしたのにとかそういうのがすごく多いので、もうまずは、ご自身の今情報過多ではありますけれども大事なその体についての知識は知っていただいて、でそれからの選択っていうのだったら多分
最終的に後悔はしないんじゃないかなと思います。で、それから、自分は子供を持たないもありますし、子供を持つとしたら持つ方法、もちろん卵子凍結もあるけど、不妊治療を頑張るとか、妊活普通にできる年齢で頑張るとか、あと、養子縁組だったり、卵子提供だったりっていう、いろいろな選択肢がある中で、それをどういうふうに選んでいくかっていうのは、まずはその知識を知って、そこから考えるところかなと思います。なので、そこをぜひ知って、また周りの方にもぜひ伝えていただけたら嬉しいなと思います。はい、皆さんありがとうございました。